総理、海外の借金が 30K を超えました。よし、明日からくしゃみ税を導入すると伝えろ。それはナイスアイデアです。くしゃみするために 1% 増税だ。あ、おはよう。うわ、お前花粉症か、かわいそうに。お前総理も一丸やんな。しかも今日は21世紀最大の花粉らしいで。マジでタイミング悪すぎやろ。お前は授業始めた。誰かこの98ページ呼んで。さすがにみんなくしゃみしすぎやろ。なんかやっぱ総理、くしゃみ税は大成功ですね。ああ、昨日大量の杉の花粉をばらまいたからな。これでたんまり稼げたよ。はははは。3年生の利益となり、借金も税額返せましたよ。よし、次は夏だから、海税、山税、日焼け税、夏休み特別増税パーティーだ。